はい、ではやっていきましょうですね。ゼンマイを巻き上げても全然動きません。そうですね。時計を左右に振っても10秒ぐらいで止まってしまいます。動いてはいます。この症状が出たのはローター音が気になって、私が一度裏蓋を開けてローターを外しました。またローターを付け直しました。それが調子悪くなりました。調子は悪そうだね。またね。この巻き心地の感じ、そして、ST 系かな。ST 系だと思いますね。ST、ETA 系、2824とか、2836。それでしょうね。ちょっとそんな感じですね。ちょっと見てみましょう。あら、クローンだわ。クローンか。ってことはあかんやろな。ローターを外したってどういうこと？これローターを外したんやね。このローターが結構ね、特殊な止め方でね、意外と精密ドライバーでガッと押し込めば、外れるんだけど、この外したグッと押し込んだその先にこのあれがあるんだよね。ルビーがあるんだよ。ここの真ん中のここまで差し込んだんじゃねえかな。それで多分調子悪いんじゃねえかな、これ。ほら、そうだ。これ触るとなんか動いたりするもんね。こうなると多分ダメだろうな。ほら、なんかダメだね。この奥のこのローターの、ローターじゃない、ローターのネジのところの奥に、この秒針のルビーがあるんですよ。これ直結してるんだよね。そこまで多分ぶっ刺しちゃったんじゃない？だから多分その歯車のね、あれを壊しちゃったんだと思う。それ厄介じゃない？それって厄介じゃないですか。